東京学生映画祭とは、東学祭って呼ばれてるんですけど、日本で最も長い歴史を持つ、国内最大規模の学生映画の祭典になります。で、一番大きな特徴としては、運営を学生が行っておりまして、学生が運営して学生映画を紹介するっていうのが一番大きい特徴の映画祭かなと思います。歴史としましては、最初の方、なんとなくふわっとしたお話しか知らないんですけど、最初の方は早稲田映画祭りっていう映画祭があって、それと分岐してできたのが東京学生映画祭だったんですね。でもそれが第5回か6回ぐらいから、さまざまな大学の人が参加するようになって、今の形に近づいていったっていう形ですね。いわゆるサークル、インカレサークルに近い形で活動してますね。なので、いろんな大学の映画好きな子が集まって協力して運営をしています。なので、ここ2人も大学は違いますね。で、そういう、運営する方々、どうやって集まるんですか？一般募集でしょうか？そうですね、一般募集で、インターネットとか SNS とかで募集をかけている形ですね。だから、いろんな、うのさん、どうやって入ってるんですか？私は、映画系のサークルに入りたくて調べた時にこの映画祭を見つけて、私は、その時がちょうど映画祭の直前だったので、映画祭に実際に足を運んで、ここに運営に携わりたいなって思って、その後にあった新人募集を応募して入りましたね。僕は今大学1年で今年入ったんですけど、高校の時にその今の会場で学生がさやってるのを見てて、それも大学入ったら入ろうと思って今年入った形でもこの2人は多分レアケースで、ほとんどの子は Twitter とかで映画系のサークルとかホームページとかで映画サークルって調べて入ってきてる子がほとんどかなって思います。大体のそういう担当機関はやっぱり在学中のみですよね、学生のみ。そうですね、基本的には大学1年生から大学3年生が中心になって活動してますね。で、そうすると準備期間は、映画祭だから割と早めに準備しないといろいろ動けないっていう部分もあるんですけど、だっていつ頃、今年の映画祭は準備しましょうっていうスタートはいつ頃でしょうか？だいたい前の映画祭が終わって1、2ヶ月お休みしたらまた次のスタートっていう形なので、昨年は11月、12月ぐらいからなんとなく始まって、会場を1月とか2月に取って、3月前後に作品募集を始めるっていう流れでどんどん進んでいってますね。そうですね。代表、一応組織の構図としては代表がいて、進行部と広報部って分かれてて、それぞれそのトップでまとめてくれてる子がいるので、私はそれぞれを見ながら全体を見ている っていうことにはなってるんですけど、そうですね、会議の司会やったりとか、そのどちらにも属さない仕事をやったりっていうのが主かなって思うんですけど、みんな学生なので支え合いながら やってます。僕はそうですね、今進行部に所属してて、進行部の平メンバーなんですけど、進行部は基本的にその映画祭を、なんていうかな、円滑に運営することが目標というか仕事になってるので、例えば審査員の選考だったり、その映画祭のタイムスケジュールを組んでどうやって朝行っていくかみたいなことを決める仕事です。あと司会あ、そう、司会ですね、東京の司会あります。代表から見ていかがですか？ 優秀な後輩です 藤崎って言うんですけど、私たちさすが藤崎くんつって、さす藤って呼んでるんで、そのぐらい優秀な 後輩です。で、全体的に今回の映画祭の運営は何人ぐらい参加してるんですか？28かなぐらいですね。みんな普段学生生そう活ですね。でとか、だから集まって会議をするのもなかなか難しいじゃないかと思うんですけど、いかがですか、その辺の、映画祭は定期的にコミュニケーションしないといけないっていうところも含めて、
もうなんか多分かなり前からスタートしてると思うんですけど、いかがですか、もうすぐ開催するんですけど、この準備期間の。そうですね、みんな映画が好きで集まってるので、映画っていう共通の話題があるので仲良くはなりやすいのかなって思ってます。どうですか？そうですね、僕もだから大学入ってそんなに高校時代とかに映画を一緒に見に行く友達ってあんまりいなかったんですけども、ここの桜入ってそこそ明日も一緒に映画を見たりするんですけど、まあ、そういう友達がいっぱいできたっていうのも大変いいことですね。いつ頃から映画好きになったんですか？私はなんか具体的なこのタイミングっていうのは思いつかないんですけど、家族で映画を見に行くことが多くて、なんとなく映画を見る回数っていうのはあったんですけど、コロナ、私が大学1年生になった時にちょうどコロナが直撃して、そのなんだろう、空いている時間で映画をよく見るようになってから本格的に映画を見るようになったかなと思うので、結構最近見るようになりました。まあ、僕もともと親が割と映画好きで、小学校の頃からなんていうかチャップリンとか見せられてたんですよ。でも自分からすごい積極的に行くようになったのは中学入ってからですね。中学で割と、まあ、家から遠い学校に行って心の範囲広がって大学とかに何しようと思った時に映画見るようになった。特に好きな作品とか監督はいらっしゃいますか？そうですね、もう私幅広く何でも好きなんですけど、やっぱり審査員でお呼びしてる方とかも好きな作品の方をお呼びしてるので、今日の朝も細田監督の未来の未来を見てきました。そうですね、僕もいろいろ、まあいや渋いんですよ。一番好きなのは小林信彦監督ですね、亡くなられましたけど、小林監督の、まあ、映画、青春映画も実験映画もものすごく好きです。今後は映画業界で働きたいですか？私はまだ悩んでますね。映画祭やってみて、映画を趣味としてだけ楽しみたいなっていう気持ちも、一緒に関わるっていう楽しさも分かるので、まだちょっと悩み中って感じですね。でもまあ映画業界に入りたいという気持ちがあって映画祭に入ったところもあるので、まあいろいろこれを経験してどうするか考えていくって感じですかね。そうですね、昨年は部門がなくてですね、それで16かな作品集めて審査させていただいてたんですけど、やっぱり それぞれの部門ごとで評価ってまた変わるなっていう印象があったので、今年は長編短編アニメって分けましたね。でもそうですね、一番今までで多い形だと長編と短編っていう分け方で、アニメは短編に入るっていう分け方が今まで多かったかなっていう印象です。いかがですか？あ、そう、まあ、今年入ってあれ、まあ、でも過去のデータを見る限りはそうですね、まあ、長編多分そのスタンダードな国際映画祭とかで例えば短編部門とコンペティション部門に分けてるみたいな分け方を知っている4本っていう基準もやっぱりスケジュール関係っていうことも含めて考えたんですよ。それとも何か他の特別な理由がありますか？と基本的にはスケジュールで組んだんですけど、最初から4本に決めようっていう気持ちだったっていうよりかは、上映したい本数を絞りに絞ったら4本ずつになったっていう感じですね。そうですね、昨年が220本ぐらいで、今年は204本なんですね。なので20本ぐらい減ってはいるんですけど、コロナの影響かって言われるとちょっと判断しがたいぐらいの数かなっていう印象ですね。エントリーの作品は全作見るんですか、代表さん？理想では全部見たいんですけど、ちょっと期間の問題とかもあるので、手分けして、そうですね、多分100本ぐらいかなっ
見れたのはっていう感じですね。はい、100本も見れましたか。じゃあ藤崎さんは何本見ました。僕はだからそのセレクションの期間の途中で入ったので、多分全部見たのは50とか60本ぐらいだと思います。うん、だから今年その学生映画をバーッとまとめてみるってのを初めてして、まあ単純にすごくクオリティ高いのが多いなとは思いました。それこそそのまあ昔と比べてまあ機材も手に入れやすくなって、それこそ今 iPhone とかでも撮れるので、まあものすごくそのまあ簡単に映画を撮れる状況になっているっていうのを含めて、みんなそのある程度の技術面はみんな持ってるなとも思いましたし、でもまあ逆になんていうかすごく物音言っちゃあれですけど、落ち着いた作品というか、なんか学生らしくないような作品がちょっと多いなという印象を持ってました。あ、なるほど。お話聞いていかがですか。そうですね、私はこの作品を見るのが2年目なので、うん、なんだろう、昨年より落ち着いた目で見れたって言っていいのかなって思いますね。ただ私たちは映画のプロではないので、自分たちが見て好きな映画を評価しようって決めてたので、なんか割と楽しんで映画は見させていただいて、あ、好きみたいな、なんていうか普通に映画を見るときと近い感覚で見てたので楽しかったですね。作品の傾向としても、言うように、そうですね、大人っぽい作品っていうのもすごく多いなって思いました。確かにって今思いました。で今こういうラインナップになってはいるんですけど、はい、かなりディスカッションしてこうなったんですか。はい、かなりディスカッションしましたね。そうですね、1次審査、2次審査、3次審査って分けさせていただいてるんですけど、3次審査で36かな残ったんですね。でそこの時点での私たちが36に絞った基準がもう全て上映したいだったので、それをどうにか時間内に収めなきゃいけないっていう話し合いで、すごく話し合いはすごかった。何時間ずっと押しやりました。そうですね、1本につき 2時間ぐらい話し合った作品もあったので、それぞれやっぱり好きな作品っていうのがあるので、そうですね、熱かったよね。でもなんていうか委員の全員が納得してこの作品をあげるっていうのを、大切にそのなんていうか多数決で決めるとかではなくて、この作品をしている人に対して納得できるように、まあ、ディスカッションしていくっていうのを大切にしましたね。うん、全部すごく好きなんですけど、個人的には D プログラムの小田真似監督の花クソっていう作品があるんですけど、小田さん昨年も出していただいてて、これなんですけど、すごく昨年の作品もすごく好きだったんですけど、今年の作品もすごく良くてですね、見た後にすごく元気になれるような作品なので、ぜひ見ていただきたいなって思います。でも全部本当におすすめなので、お時間が許せばぜひ全部見ていただきたいなって思ってます。そう、一本選ぶのはすごく難しいんですけど、あ、でもこの A プログラムのカンパネラの少女、これはすごくなんていうか、まあそのそれこそさっき言ったような学生らしい映画をすごく撮れてると思って、なんていうかこの期間その学生でしか持てないような美意識をすごく映像に映せてると見て感じたので、これは本当に学生映画祭としては見てほしい、まあ、全部見てほしいんですけどね、もちろん同志作品だと思います。今年に関しては脚本家のをされてる方とか俳優されてる方、実写だといらっしゃって、そういうなんだろう、広い分野っていうで見ていただけるといいかなと思って 選ばせていただいたっていうか、お声掛けさせて
いただいてますね。そうですね、アニメーションもそうですね、監督方と学生の監督方に意見も伺いつつ、自分たちでどなたにお願いしたいかっていうのは、はい、選ばせていただいてるんですけど、私たちが学生が運営してるので、いろいろと足りない中ですごく良くしていただいてて、もう感謝しかないですね。そう、そう、だから僕が入った時にはまあなんとなくのラインナップ、審査員誰を声かけるかみたいなの決まってたんですけど、だから最初に入ってこの人たちに会えるのかと思ってものすごくなんていうかミーハ的に嬉しかったです。間違いない。多分上映さ初めて公開されたのは2006年なので、うん、私は5歳なので、うん、当時見てはいないと思うんですね、うん、でも同世代みんな見てて、そんな、なんだろう、小学生の時とかかな、多分テレビでやってて、夏になると見てっていう、なんだろう、思い出と映画がちゃんと直結してるような作品なので、すごい上映させていただけて光栄だなっていう気持ちですね。難しい。実際にそう、そうですね、何歳？ 3歳ですね、上映時は。僕だからさっき言ったように大林信彦監督がすごく好きなので、そのもともと実写版の時をかける少女がもう本当に好きで、だからこれアニメーションでやる上で、その本当に作品の話になっちゃいますけど、そういう安田さんの原作と小林監督の実写版からものすごくなんていうか肝骨ラッシュしたというか、ものすごくアニメーションとしての組み立てがすごい上手いってすごい偉そうですけど、本当に見た時に単純に感動した作品なので、これをなんていうか自分たちの言わせでかけられるっていうのはすごく嬉しいです。大林さんの時をかけるのと全然違いますね。全然違いますよね。すごい多分ですよ。そうですね、上映後にお客さんから質問募集するコーナーもあるので、ぜひいろんなお話が聞けたら嬉しいなって思いますね。学生映画って見る機会ってとても限られてるとは思うんですね。でも私、なんだろう、すごくいい作品が揃ってるし、ぜひ学生映画っていうものを多くの人に見ていただきたいなって思っているので、ぜひ8月20、21にユーロライブでやるので来ていただきたいなっていうのと、映画って観客の方が見て完成すると思っているので、一人でも多くの方に来ていただいて一緒に映画祭を作り上げていただけたら大変嬉しいなと思います。前売り券なら学生500円で一般の方1000円でご覧いただけるので、ぜひお越しください。もう僕の言うことはなくなっちゃったんですけど、でもすごく今の日本映画の代表する監督ってやっぱ学生映画だったり実習映画から出てきた監督がものすごく多くなってるじゃないですか。それこそまあその状態でやっぱ学生映画っていうここに今ラインナップに出てる方々が今後の日本映画界を支えてくれる人々になってくればいいと、なってくれると思って僕たちは本当に選んでるし上映してるので、もう未来の巨匠を見に来ていただければと思っております。